なんだこれ、ほらやっちゃうやつじゃん。画面見てニコニコしてなんかさ、このヘラヘラな、もうやめたいよ。いい加減にした方がいい、うん、第5回目、皆さんこんばんは。ご機嫌いかがですか。第5回目よ皆さん。早いね、なんか、ね、早くないってかさ、頑張ったよね。うん、頑張ったよね。いや今までが結構きつかったよね。なんかもうプッシュプッシュしないと本当にどうにもならない状況ではなかった。間に合わなかったよね、いろいろ。間に合わないのもそうだし、セッティングも難しいし、なんか調べながらやったのもあったよな。そうまあ なんだかんだやってきてるからいいよ、大丈夫。うまくやってるかな。全然やってるよ。うまくやってるかな。まあ成り立ってね。まあ私たちはほら言ったじゃん、始めるときに。私たちは全然あのなんかパーフェクトじゃないアイドルだから。アイドルとは言ってないよ。パーフェクトではないけど頑張ろうとしている人たちだから。そうだね。ねちょっとあとさ、やばつけるか。さっきつけたよな。なあ、暑いんだよ。おめえは仕事しろ。エアコンさんよ。ということで、ちょっと待って、これだ。これでちょっとフルにしようじゃん。うん、ね。したらボワーってなっちゃうこと。まあそれな。まあ大丈夫か。それな。今日は何をしていましたか。今日も仕事でした。仕事行ってきました。はい。でも私ね、違うの、今日ね、口内炎が2つぐらいできて、私すんごい口内炎できやすいのよ。うん。もうね、なんか何しても幸せじゃない。なんかね、でも、ね、今時期だよ。今時期だよ。時期ってあんの、こうない。あのね、体壊す時期だから。うちの子供たちも学校でいろいろもらってきてる時期だから。ほんと何今何11月か。あんまじゃあ何軽くその秋から冬にスイッチしてる時じゃない。あ、まあね、季節の移り変わりのね。うん、まあね、なんかウェーって感じだったんだ。2つってか、もう単独でできた試しがない。あ、本当、もう一気にずっと、多分ね、1年のうち多分3ヶ月ぐらいは大体口内と一緒に過ごしてると思う。マジで。すぐ口に出ちゃうんだね。そうだね。マヌカハニーがいいって聞いたよ。本当、つけるといいって、直でね。なんかさ、そうさ、私一回舌の横に同じところにできてて、うん、噛んでんじゃなくて、それ多分ね、歯が当たってるって言われた。あ、本当本当。あと寝てる時とかにこう舌がこう当たってるとか。あ、それもあるんだね。うん、そうでさ、ずっと同じところにできるもんだからさ、いろいろ調べたのよ。うん、だいたい Google で病床を調べるともうガン、もうガン、絶対にお前はガンみたいな。でも私もそれ、あ、もう私も舌がんで絶対そうと思って。ガン。でもうね、なんか写真とかも見たんだけど、あ、これそうじゃん、私ここにあるの同じやんみたいになって。で病院予約してさ、うんうん、行ってさ、先生にさ、うん、口内炎だね。あ、口内炎に見えるがんがあるんだ。そうそれ2パターン違うの、ね、そっからこうだんだんこううじうじしていくみたいな感じ。あ、そうなんだ。それ怖くない。うん、口内炎だねって言われて。がんじゃないですかって、うん、違うねって言われて。半泣きだったのに今まで。薬だけくださいって言って、はっきり言われたらよかったよね。いや、でも私もあれよ、子供を産んだとほら母乳出るじゃん、うんうん、あれでさ、母乳ってさ、これさ、脇の下にもそのさ、乳腺っていうのが通ってるわけよ。でこう集まるじゃん、胸の真ん中に、うん、だからその乳腺が通ってる脇の下にしこりができたわけ。あ、もうそれもう調べたらすぐガンよ。これさ、触ってしまうってなって、もう医者行ったよ。そう、見てもらった方がいいよね、でもね。うんうん、それをただの、あの、その、なんだっけ、子供ね、それはね、もう 2人目とか3人目とかで、その体がそういう、もうおっぱい作ろうとしてる、準備してる時だからのしこりだから心配ないって言われたけど、うんうん、でもさ、それがか、そのし、なんだっけ、病院行くまでに調べるじゃない、うんうん、で、そうするとさ、やっぱり言うよ、なんか妊娠中にがんが見つかった人とかさ、しこりがここにとか言うから、全部かぶっちゃって、うん、怖くなった。そんな夜に調べ始めたらもう終わりよ。あ、なるほど。寝れないよ、もう。夜は本当にやめろ。ずっともう天井見たまま。でもだからさ、本当に残りの人生どうやって生きようって思い始めるからね。夜はダメなんだよ、本当に。夜は良くない。もうさ、夜でさ、こうイライラしてることとかさ、もうダメダメダメ。ハニーとか言って、ハニー、アガナテイヤさんでいい。
とかで喧嘩がさ、全然全然全然だ。溜まってきちゃうね。ダメなんだよ。夜はダメ。もうね、夜は本当ね、そういう時はね、一人になってメディテーションするとか。ね、瞑想するとか。でもどこにも行かないといけない。もうなんかもう本当にもうベッドの端っこでこうやって硬くなりながらね、もう脳にもならないみたいな。まあ、みんなそんな夜はありますわな。みんなあるあるある。もう気楽に行こうや。仕方ない。考えたところで、考えたところでどうにもならないからね。でもさ、あるじゃん。なんかさ、ずっとさ、もうぐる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 考えててさ、なんか次の日朝になってさ、ちょっと家の外出てみたら、あれ？世界は案外広いなってさ世界広かったなみたいな。ない？あ、ちょっとこう違く見えてくるみたいな、うん、あ、なんか人は歩いてるし、おばさんは笑ってるし、そうそれそれ、花は咲いてるし、それそれそれ、日は照っている、そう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 、それな、それな、それな、結局そうだよね。なんか自分がさ、世の中でさ一番かわいそうに感じる時あるじゃん。ある。でもそんなことないのよね。そうっていう話。 でもさ、小学生でさえ悩みあるんだぜ。そりゃそうよって感じじゃない？みんな多分そのほら、おのおののコミュニティというか、そういうマインドの中でやっぱりこれちょっとあるんだよ。そうだね。ないってことはないからね。そうだね。それをさ、どうさ、いかにさ、このネガティブに考えず、まあいいのよいいのよ、あるぐらいでいいのよっていうことで、あるぐらいでいい、いずれパスしていくものだから、いずれこう、そうそう、通り道、通り道、ただの通り道だから、そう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 、自分がベストになるための通り道、はい、はい、右側に東京タワー見えます、そういう感じ、そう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 、意味を取るだけで、取るだけっていうね、そんくらい、そうね、って言い聞かせてるからね、今人に言って言い聞かせてるっていう。あ、でもそういうとこあるよ、 YouTube、うん、YouTube も自分が喋ってる時は、喋る前はあんまりクリアじゃないんだけど、喋った後に、おお、そうだ、私はこうしたかったんだなみたいな。多分あれなのよ、口に出して消化していくタイプなのよ、うちら。なんか話してるとだんだんここでなんかまとまってきて、頭の中で、うん、あ、これが言いたかったのかとか、なんか、あ、ここが気に来なかったんだなっていうところにやっと焦点がいくから、なんかね、話さないと私もどこにも行かないもん、ずっとこうでくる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 、頭の中でしちゃう。出すことはいいことよね、うん、何でも出していきましょうよ。そうです。どうですよ、今日何してたの？あ、私ですか？私で聞いてくれるの？うん、私何してた、ね、今日月曜日よ、今日月曜日だったの ね。で、朝からどうなるかなと思ったんですけども月曜日って大体結構うまくいかないわけ。っていうのも子供がすっごいスローだからね、あの週末明けでさ、みんなスローじゃん。で、学校行きたくないわーって言うんだけど、もうみんな行きたくないから、ね、みんな起きたくないし、そうよな、みんな行きたくないし、でもそうじゃないとどっかから始めないといけないから、月曜日があんねん、さあ行きましょうっつって、でそれでまあスローだったけど、まあなんとかね、子供行きましたよ。あの、そんなにこうドラマティックにもならずにね、うんうん、で、なんだかんだね、私は今日忙しかったのよ。あ、でもね、週末のなんかさ、週末結構なんていうのかな、ダラダラしてたっていうか、まあ、ずっとパソコンでさ、編集ずっとやってたの、今週末はね。あ、そうなんだ、うん、そうそうそう、だから月曜の朝ぐらいはと思って、なんかさ、体がさ、なんかうじうじしてたし、なんかね、なんか、うん、週末、うんって感じだったから、あのね、ヨガをね、1時間ぐらいやったわけ。ヨガ1時間ってすごい長くない？いや、でもすごい良かったですよ。1時間気づけば1時間半だからね。この意識してじゃないってところがいいくらい、体が欲してるからってやつだよね、うん、で1時間半やってすっきりしたから、うんと、結構汗かく？あの、じんわりかくわけ。そう、わーっとはならないよ、うん、あの、家の中でやるからね。多分ガレージとかでやるとわーっと汗出るけど、うんうん、そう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 。で、ジュガやって、で、私さ、今日別にね、この、あの、ビデオ編集しなきゃとかさ、そういう心配はなかったの。なんだけど、私さ、この YouTube とさ、このカホちゃんとポッドキャストやってる他にさ、なんかメイクとかヘアとかラッシュエクステンションとか、そういう仕事もやったりとか、あと自分のお店もやってるわけよ。でさ、そのこっちをさ、今度さ、今日の朝ドバッとやらなきゃいけなくって、うんうん、で、そんなことやってたらさ、気づいたらもう2時半とかで、あ、ちょっとゆっくりしたらもう子供の迎え行かなきゃじゃんみたいな、なんかそんな感じでちょっとバタバタしてたんだよ、今日。結構早く行ったんだね。そう、忙しかったんだよ。忙しいことはいいことだ。うん。で、ちょっとエリソンのなんかよくわからない散歩に付き合わされたんだけどエリソンよくわからない、私が行きたい方向じゃないから、彼の行きたい方向に行かないといけないからさ
いやー長いよ、長いしどこ行ってるか分かんないし、車の方行くさ、毎回車の方通りの方に行こうとするからさ、そっちじゃないって言うんだけどねでも子供の頃って見えてるものがさ、なんかこう違うよね。私のなんかこう石とかさ、うん、あの石紫とか、まあ、なんかそういう世界よだからさ、そうなんだろうね、興味がいろいろあるんだろうね。そうなんだ、目線をね下げるとね、まあいろいろ見えてくるんだろうけど、そんな一日でございました。なるほど、そうなんです。ほんで今日の私たちのおすすめはこれ。私から言っていい？ Yes。 あれさ、これさ、この前買ったの、あのね、これもなんていうかわかんないや、ネセサイヤー、なんかね、多分ね、新しいブランドなんだけど、うん、ボディケアのブランドなんだよ。どこで買ったの？オンライン。見える？ちょっとやめた、ね、本当にちょっとこれ近いね、すいません、ちょっとこれちょっとライトが近いね。これ、あ、いやいや、あなたがここに、あー、俺こうやってあ、でもなってるそうそうそう、これさ、そう、なんか、ね、ボディケアのお店っていうかブランドでのなんかシャンプーとかさ、ボディーソープとか売ってるんだけど、うん、そんなに、まあ、なんかほらね、薬局で買えるさ、うん、あのやつに比べたらちょっと高いんだけど、でもこれはね、何かっていうと、うん、あれなのよ、デオドランドなのよ。あ、ディオドレント、ディオドレントって分かります？日本の方は基本スプレーだね。そうそうそう、でもさ、あれってさ、なんかアメリカでは結構さ、こので、なんだろう、アルミニウムが入ってて、だからそれがこの脇から吸収されてあんまり良くないって言って、あ、割と結構自然派みたいなやつが出てんだけど、はいはい、効くものと効かないものがあるわけよ。はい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 、自然派のものって。あ、そうね、そうね、そうね、でしょ、うん、でしかも自然派だからといって肌に合うかって別の話わけ、うん、前さ、なんかトムスっていうさ、いいブランド、いいっていうか、なんかちょっとナチュラル系のブランドがあって、うちの彼がさ、はい、ホラーストーリー、これ皆さん怖いよ、これはいいはずだって言って、アマゾンでなんかすごい5、6箱さ一気に買ったらさもう脇の下ボコボコになんかすごいびっくりした。絶対あいつのせい、トムスのせいだ、やばい、ここピー入れてねそうで、まあまあなんだかんだ言って、そう、これをね、ためなんかジェルなんだよね、これね、要はね、ジェルなんて初めて見たよ。そうで、私どうなのかなと思って一回試してみたので、匂いがね、ユーカリプタス、ユーカリ、そうで、なんかあんまりこうなってなる匂いが甘すぎ、甘いとかさ、きつすぎなくって、でしかもちゃんとあの効くのよ、匂い抑えてくれるし。これさ、ちょっと開けて先っちょ見せて、いいよ、塗るようになってる、うん、ああ、みね、これさ、あれすごい思い出す、あのさ、なんだっけ、ローラーがさ、先っぽについてる、あのあれ、ソックタッチみたいな、Yes, that's what I'm gonna say。 これ匂い嗅いで、別にこっちに匂い嗅いでもいいけど、あ、ユーカリみたいな、うん、すごいいい匂いするの。うーん、でこれね、すごい15ドルとかだったかな、まあほら、oh, でも結構ね、多分持つのよ、悪くないよ、ジェルだし、うん、塗りやすいし、これは本日の一品です。なるほど、なんかさ、スキンケアでもさ、ジェルってさ、なんだっけ、なんかさ、クリームとジェルがあるじゃん、うん、クリームとジェルがあるじゃん、うんうんうん、でジェルってなんかオイリー肌用とかに使ってるわけ。あ、そうだね、そうそうそう、っていうのも油すぎないから、うんうんうん、だから乾きとかいいんじゃない。あ、そうそうそう、割とつけてすぐにね、そう、ピッて乾いてくれるし、うんうんうん、なんかね、物によってはさ、こうスプレーのやつとかあるんだよね、なんかあの自然派のやつって。あ、はいはい、でもやっぱローロンが一番塗りやすいし、うん、そう、すごいライトでいいですよ、なんかさ、ほんと今の時代だよね、そう思わない？何が？2022年、2023年入るとこだけどさ、こういうのが出てきても昔で考えられなくない？そうね、ディオドレントで、しかもこういうさ、ちゃんとしたさ、ちょっとおしゃれなブランドがさ、ちゃんとこう考えて、ちゃんとしかも効くっていうさ、なんかね、面白いよね、なんかね、ドラッグストア行くと、そのディオドレントのさ、あのアイルがあるわけ、うん、セクションが、うんうん、めっちゃあんのよ。あるね、もうね、何百種類とあるよねすごいある、何百種類とあるじゃん。でさ、あんまり知識がなくって、あ、なんか脇に塗るの欲しいなって思って行くと、もうどうしていいか分かんないぐらいの量なわけ、うん、でじゃあ見た目で決めるかってなるじゃんか、うん、で見た目で決めてさ、試してみ、大変なことなの。だからさ、匂いと自分の匂いと自分の脇の匂いとそれが混ざって大変なことになるっていうパターン結構多いじゃん。あるある。ね。
あるある。だから本当にあのアメリカのファブリーズと同じでさ、匂いの上から匂いかぶせるだけどうにかなんべみたいな。そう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 。だディオドレントはやっぱりその自分に合うのを見つけるのが大変だよね。うん、うん、そうそう。でもほらなんかちゃんとね、うん、自然派っていうかさ、体に良くないものは塗りたくないしさ。そうだよね。そうそうそう。いや匂いは大変だわ。それがかおちゃんのおすすめでございました。はい、私のおすすめはですね、皆さん私たちがいつも飲んでる何か分かりますか？なんか一番初めの時紹介してはその後から全然なりました触れてはないって言うんだけどね、あの夜だからあれなんだよ、お茶とかを飲んでるわけ。あったかいお茶をね、だいたいねここ 2,3 回はお茶をずっと飲んでるわけで、ルイボスティーとかあとクレンジングのティーとかいろいろ出したんだけど、今日私は飲んでるの結構気に入ってて、あのカホちゃんも美味しいって言ってくれたんだけど、これ美味しい。そう、箱がないんだわ。だからここにこの、 あのティーバッグティーバッグがあるんだけど、ハイビスカスクレンズって書かれてる、ハイビスカスティーです。ここで私のほかにフォーカスを奪う。じゃじゃ見えますか、しっかりオーガニックちょっと声がしっかりオーガニックってなったけどすいません。はい、見えますか、しっかりオーガニックでございます。はい、よかったね。はい、ありがとう。可愛いね、なんかね。そうそう、ハイビスカスティー。なんかさ、カフェインさゼロじゃない？でカロリーもゼロなんだよ。でもね、やっぱハイビスカスだからか分かんないけど甘みがあってね。そう、ちょっとほんのり甘い。なんかさ、お花系のティーって結構甘みない？お花系のティー、お花系、なんかこういうハイビスカスとか違うやつとかでもハーブティー系のそのお花系のやつって結構甘みが自然とあって夜はいいね。私だってここに来てるの茶を飲むために来てるからね茶飲む毎回結構違うのを出そうと頑張ってるんだけど、私もありがとう。さすがにほら緑茶とかはさカフェイン入ってからや入れとこうかなとか。あ、そうか、確かにそうだね。ほうじ茶とかね。そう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 、確かにそうなんですよ。これが私の今日のおすすめでございました。皆さんぜひトライしてみてね、よかったら。ありがとうございます。はい、ではということで、はい、本日は今日の姉さん持ち込みの今日のテーマですね。皆さんびっくり、私たちが好きな世界の食べ物でございます。あのですね、あの私たちみんな人間共通点がありますね。共通点がある。なんでその規模がでかいの共通点が、何が共通点？食う。イエス、それよ。だから今日はいろんな方が楽しめるではないかなとは思うんですけれども、私はねちょっとねここら辺のハワイのおすすめをね入れようと思って、メモのご用意。ぜひ旅行に来る方とかローカルの方はぜひねチェックアウトしていただけたらいいんじゃないかなと思うんですけれども、ね、はい、私は食べること大好き、カワちゃんも大好き、も私たち大好き、食べること食べることが大好き。あのね一回コロナになったんだけど、あの人生の楽しみなくなったね、味覚がなくなっちゃってその時何のために生きていけばいいのかなって思ったの、その時に何も食べれない、味がしない、こんなのなんで生きてなきゃいけないの。分かるよ分かるよ、子供がいるじゃん、旦那がいるじゃん、その通りなんだけど、食べることの楽しみ取られて、私はそれ以外どうやって生きていけばいいのっていう感じなぐらいで。確かに確かに、うん、で味覚あれ結構なくなった、1ヶ月ちょっとぐらいなかったから。でも治ってきた？あ、その後は全然治ったからよかったけど、あの時はもう何入れてもしなくってね、しかも家族の中で私が一番ヘビーだったからさ。あ、そうなんだ。そう、なんかみんなご飯食べながら、あれちょっと味付けがってなったね、ちょっと違うのって。そうね、ねねね、そうなわけよ。みんな食べること大好き。何が一番好きですか？私の好きなもの、あのね一番って決められませんから、何個かあげてきましたんだけど、うん、まず一つ目言っていいですか？どうぞ。ででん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 、いつも言ってるけど韓国料理。韓国料理微妙に体がこうやって言って韓国料理は無視できないって。美味しいよね。ね、あの韓国料理をビギナーの方、もしかして辛いからトライしないとか思ってるかもしれないけど、辛いないの、辛くないのでも美味しいのいっぱいある。私が一番好きな韓国料理はですね、一番とは言い切れないんだけど、まあ私が好きなのはまずねスープなわけ。あれ、スンドゥブ。スンドゥブもそうだし、スンドゥブはさ、スンドゥブもそう、スンドゥブもそうなんですけど、あのねスープは全般的に好きなの。あのさ、まずさクソ熱いわけよ。クソ熱いの、どんなにテイクアウトで時間待ってもクソ熱い
あっちのが大事なんだ。たまにさ、あのさ、うん、容器のさ、うん、私あんまりあれ体に良くないなと思うんだけど、このさテイクアウトで頼んだ時にさスープを入れてくれる容器がさ発泡スチロールのとこない。いやあれもなんかじわじわ溶けてんやろって思うよね。熱すぎてね。思うんだけど、あれめっちゃ耐熱性あるよね、うん、全然大丈夫かな、冷めねえもん。まあ、大丈夫なのかなって思うよね、私もそう思う。だからしょっちゅうはやめてほしいけど、あの熱いのよ、熱くなきゃいけなくって、でそれを熱がりながら食べなきゃいけないんですけど、米をさ浸して食べたりとかさ、あそうだね、麺を入れたりするじゃない。あれなんて言うんだっけ、このさなんかさ牛肉がさ若干こうホロホロのさ牛肉のユッケちゃん、あそれや。So good, so good. ヌードル入ってるのの中だね。あ、そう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 。グラスヌードル。そうそうそう。めっちゃうまい。この間食べましたから。どこで食べてる？ね、私はね、店の名前が分かんないんだけど、あ、ワイパフのドンキの隣にあるところ。うわ、だからさ、それさ違うんやって。私そこに、そこが一番目よ、そこ一番ちょ絶対でも違うとか考えて、あそこ2つあんのよ。2つあるよ、2つあるけど、私が行くところはさ、あのフィリピーノの、あのパン屋さんの隣やね。フィリピン、だってマスカレン全員フィリピーノじゃないか。あのフィリピンのパン屋のあのパンもめっちゃうめえけどな。ナンディーンみたいなじゃん、スパニッシュロールみたいな。いや、スパニッシュロールめっちゃうまいけど、待って店の名前がわかんねえ。もうすっげえゲートのとこよ。ビビンパップハウスじゃないでしょ。違う、そのあれほらもう一つです、その後ろだから、そこだってね。お前うまいって、このユッケじゃん、マジうめって。私はビビンパップハウスのすんごいヒュージファンだったの。そうだよね、あそこしか行かんと思ってたわけよ、うん、もうあそこ入ると、あのアジュンマとアジョシが、うん、コリアンおじちゃんおばちゃんが迎えてくれ、はい、いつもそこで働いてる、うん、あのおばちゃんが、うん、あのお客さんのシートで飯食ってるし、たまに昼寝もしてるけど、そこが一番好きだったの、そんなところが。そしたらさ、この前ユルブ見てたらそこ潰れちゃっててさ、新しい韓国料理屋さんになってたの。潰れてたね、潰れてたね、本当にハートブロークンよ。潰れてたね、しばらくずっと天井見てた。あーもうどうしよう、私のコリアンどこで買えばいいんだろう。あ、トライする前にさ、なくなっちゃったなと思って。あ、じゃあやっぱりそこはもう一つの方だね。行った時に、ね、私はそこトライして行った時に、あ、行ったことある、閉まってたから、あで、そうそうそう、あやっべもしかしてと思ったの。最近でしょ。うん、じゃあそっちの私姉さんのおすすめの方行くわ。行きな、うんげえ、ユッケちゃん、あそこのユッケちゃんうまいし、私が好きなのは豆腐が入ってるやつなんだけど、豆腐もさ、あのアメリカで売っているあのさ豆腐と書かれているあれあるじゃん、あれって結構さ耐久性があって、うん、結構スープとかに入れるとさ、スープが飲まれてくの、わかる。めっちゃ語るやん。超意味わかる。え、なんだけど、やっぱり日本みたいな絹豆腐みたいなやつじゃないとダメなわけ。あれがさ、吸うときにさ、プルプルって入ってくのよ。だけど、ああいうスーパーで買えるちょっとアメリカンナイズされた豆腐はスープ吸うから太っちゃって、もう全然もうそういうところじゃないね。そういう話じゃないね、私は。このスープ食べるとそういうんじゃないね。だから自分で頑張ってスープ家で作るんだけど、どうしてもなかなか難しい。めっちゃ喋るやん。それだしや、皆さん辛いの無理っていう人、ぜひジャージャー麺よ。あー、ジャージャー、ぜひジャージャー。ジャージャー麺についてはさ、私ジャージャー麺ってコリアンのところでチャイニーズとかない？だからさ、この間叱られたんだって、コリアンのお母ちゃんに、レストランのさお母ちゃんにさ、あれは韓国料理じゃないねんって言われた。あ、それあれはチャイニーズやねんって言われたわけ。あ、だから日本のうちにはないって言われたんだけど、ジョージャー麺めっちゃ人気や今韓国でって話じゃん、うん、作れやとか思ったんだけど、あ、うちはないねんって言って怒られたからさ。じゃあスンドゥブ。全然違う話していい？私大学の時にさ、うん、なんか大学結構でかい大学で、うん、周りにこうレストランがあったわけよ、うん、学生用の。私たち何を探してたの？なんか近所にすごい有名なグラタン屋さんがあるっていう話を聞いたわけ、どっかで。オーケー。なんかグラタン屋さん、そう、うん、で真夏のめっちゃ暑い日よ、うん、ミンミンミンみたいな、なんでグラタン、もうなんかもうかげろうとかが見える暑い中、私たちそうです3人ぐらいで歩いてって、うん、多分ここだって言って入ってったらさ、うん、おばあちゃんが一人でやってるこう暗いなんかこう、はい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 、なんか食堂みたいなところで、うん、なんか、すいません、グラタンありますかって言ったら、おばあちゃんに、うちはカレー屋だでもさ、もうさ、お客さんがうちらしかいないわけ、もう
あともう一人ね、カウンターに眼鏡のかけた男の子、もいつも常連の、もうそのおばあちゃんのもう孫みたいに慕ってる、多分大学のあのオタクの男子みたいなのが一人こうやって軽くてた、もう、okay. でそれと私たち女子3人くらいよ、うん、ね、うちはカレー屋だって言われて、えそれでどうしたの結局食べるようにしたの。じゃあカレーでだったよな絶対にと思ったわけ。しかもなんかおばあちゃんがうちのカレーは違うよあんたたちが家で作るのはって言われて、あ、押してきたぞ、すごい家で食うカレーとは違うんだぞって言われたから、じゃあそれではって言ってこうみんなで席についてこうやって待ってたわけ。くっそ暑いの店の中がまたクーラーついてないし、でうちたちも暑い中歩いてきてるからさ、はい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 、もう汗ダクダクなわけよもうあークーラーもうちょっと効かないかなって思ってたらさ、おばあちゃんがさ、はい、なんかこれサービスって言って、ほら大学生の若い子たちだからって思ってサービスって言ってくれたのが、ちっちゃいグラスに入ったカルピスだったわけよ。もうさ、私たちしかも濃いカルピスよ、はいはいはい、濃いカルピスね、はいはい、私たちもいいから水をくれちゃこんな濃いカルピス飲めたくねえんだこんな暑い中申し訳ないけどって思って、でももうほら言えないじゃん、そんなおばあちゃんがサービスしてくれてるから、 ありがとうございますって言ってこうちっちゃいこうちょぼちょびちょびちょびもう暑いよって思いながらもう氷の入った水くれよって思ってたんだけど、そしたらカレーが出てきたと、はいはいはい、おばあちゃんがドンってでっかいでっかい器に入ったカレードンドンドンって出してくれて、はい、もうだってもうこんだけ暑い中待ったし、うん、もうカルピスだって飲んだし、うん、でもこんな喉乾いてんのにカレーだよでさ、まあ、なんで水出てこないの、わかんないカルピス出してくれたからさ仕方ないじゃんもうで、まあでもほらおばあちゃんがやんだけね、あんたたちが家で作るカレーとは違うって押してくるからさ、うん、期待して一口目食ったわけよ、はい、ただの濃い家で作ったバーモントカレーだったよねあれね。もう具がゴロゴロ入ったもん、家で作った美味しいカレーよ。もう私たち何しに来たんだろうここみたいな。こんなくさすい日にグラタン探しに来たおしゃれなイタリアンかと思ってきたら、家でちょっと美味しくなったカレーみたいな。汗ボタボタ取れた。残せもしないじゃん、お客さんこれしかいないし、おばあちゃん目の前で見てるしさ。だよね、美味しいですって言ってでも3人でさ、店の外で食べ終わって店の外出てさ、なんか何やってんだろうな、うちらみたいな。へこむよね、うん、面白いとかそうじゃないよね、もう精神的に結構美味しかったけどこれじゃないもうめっちゃ暑いのもう汗だくくっていう話を思い出しました。かなりさ、先に残るあの思い出になったね。そうなんです、あの、ね、夏の日のねカレーの話でした。大学生センスない大学生3人ぐらいがねイタリアンを探していったら結局その後グラタン見つけたの？見つけてない、もう。あ、もうやめたの？それ以来トラウマになってる。もうやだよね。もうやだよね。あのカレー何だったんだろうなっていつも言いながら帰るっていう。もうそのさ、峠川の道の横にあるからさ、カレー屋さん。見えちゃうんだね。あのカレー食ったよな。遠い目をしながらこうやって帰るっていう。あで何の話してましたっけ？ジャージャー麺の。そうジャージャー麺よ。じゃあジャージャー麺うちは作らねえからなって言ってたからさ、それでさあのカレー屋さんのおばあちゃん思い出しちゃったわけ。あー面白い。でもジャージャー麺はさうまいだろ。ジャージャー麺うまいよ。なんであれあんなうまいの？なんかさ英語だとさブラックビーンズヌードって言うじゃない。だからさブラックビーンズなんだよ。でも正直あれ何なのか分かんないよね。分かんないよね。あれ何で黒いの？だってさ想像するにからにはさ。そのブラックビーンズはまあ多分ペースト状にしてさ、でなんかいろんなのを混ぜて、味噌みたいな感じじゃないの？あーそんな感じなのかな。多分ね。ねお芋とか入ってんじゃん、あのマジなやつは。
ああそうだね、芋とかさ、ね、ズッキーニとか入ってるよね、うんうんうん、玉ねぎとかもう超美味しいんだけど、だからさ前さレシピをさ姉さんに教えてもらった後にさ、うん、よしやってみるぞって思ってさ、うん、一応 YouTube でこうやり方を探したのよ、うん、そしたらさ大体さあのペーストほら姉さんは粉でやってたじゃない、私は粉でやった、私その時ペーストをさ、うん、H マートで買ってきちゃって、うん、このペーストどうするかなと思って調べたらさ、あれ一回こうオイルを熱したところにペースト入れて、オイルとペーストを混ぜる。はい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 。もうすんごいオイル使うね。あそうだね、あれオイル使うね。びっくりしちゃった。そうそうそう。うん、でもまあそうだよね。韓国料理も、韓国料理結構使うね。チャイニーズも結構オイル使うよね。うん、まあだからそれ、私はさ韓国の料理今日食べたいなっていう時に子供の分もって思ったら、もう絶対ジャジャ麺子供たちに買って。あの子供好きだからさ、うん、だから子供も食べれるし大人も食べれるしみたいな、すごいおすすめ。あとパンケーキよね、あのニラのやつでしょ。そうあのね、日本のチヂミとまた全然違う。だから日本のチヂミはさ韓国の韓国チヂミみたいな感じ言うじゃない、うん、だけどさ実際のさ韓国料理屋さんが出しているさそのチヂミと呼ばれるそのなんだ韓国語でなんていうか分かんないけどパンケーキなんかお好み焼きみたいなやつはさ、うん、また日本の感じのチヂミと違くない？なんかチヂミすっげー細くてさ、細くじゃないんだっけ、どっちがどっちが浅くてチヂミ が, 日本のがまず日本のチヂミがめっちゃ平たいよ。あでもギュッとした感じかもね。そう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 。 でも私がそのね韓国料理屋っていうところに行って食べるそのパンケーキと呼ばれるものは厚みがあるわけ。これ2つ違うものなのかな分かんないけど、あ何なんだろうね。でもさもしかしたらローカルのやつかもしれない。だってローカルの、待ってローカルのなんだっけあれ、みっちゅん、みっちゅんって知ってる？分かんない。みっちゅん知らんの？知らん知らん知らん。みっちゅんってあの韓国これのさ韓国 の, あのランチプレート屋さんとか行くとみっちゅん絶対あんじゃん。みっちゅん、え分かんない誰YouTuber？ みっちゃんじゃないよ分かんないよ。みっちゅんってみっちゅんってみーとにじゅん、だからなんか薄い牛肉に誰と思って人だとなんかほらペレってわかる、あのほらのりたけさんがさ汚いレストラン行ってのそういう感じでみっちゅんっていう人があのそういう韓国料理屋さんコンネルズのおかげでしたねそうそうそうごめんごめん食べ物ね。そう、okay、でこう薄いひき肉じゃない、あ牛肉に卵をあなんかピカタみたいな感じ、あ卵をこうやったやつをあれミッチュンっていうの。そうでも本場の韓国の人からするとミッチュンって何ってなるので、あそうなんだ、うん、なんかミッチュンはローカルの韓国料理みたいよ。あそうなの、うん、あそうなんだ。あでもねこの私が言ってるパンケーキはねなんかほら韓国のさ分かるこの料理作ってる女子たちのやつで見て、うん、肉厚だった、そう厚かった、そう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 、まあ、とりあえずそのシーフードパンケーキと呼ばれる韓国語でなんていうか分かんないけど、それも別に辛くなくても食べれて美味しいし、そう、ね、なんかちょっとさお酢とお水を足したようなのでさお腹空いてきた、ディップして食べるんよ、すっげーうめえ。あとさやっぱりさ私が気をつけてるのはさあのバンチャンじゃん、なんかレストランの時とか行く時さバンチャンしっかり出してくれるとこ、なんか そこがうまいとやっぱうまいんじゃないかなって思う。たまにさバンチャンちょっとこれ一歩やばくなる手前だなっていう香りのとこない？マジ？分かんない、そんなもないな。このキムチあともうちょっとしたら死ぬぞみたいなちょっとこのキムチ死んじゃうやつだぞ、ちょっと待って軽く酸っぱくなってきてるみたいな、そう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 、わそれやばいやつ、酸味が強いぞってやつがたまにいますね。でもさそんなキムチ出すなんてさ最低じゃない？まあね、だってキムチなんてあなた、キムチなんて、まあね、命よねあの人たち、じゃんバンちゃん、バンちゃんがちゃんと結構さ4つとかじゃなくって、わかる、4つだとケチってんなって思ってしまうもん私。えじゃあいつも行くとこもっと出るの？え出ない、私行ってたところ6個ぐらい出ない。え本当に6個ぐらい出ないか、出るくね、甘い芋とさ、あ甘い芋出してくれるからもう勝利大勝利、超うまくない、あれ甘い芋は大勝利、超うまくない。私ね、うん、家で取られたけどね、なかなか上手に作れないの。あれどうやって作ってんのね。いや調べないと。甘い芋とさもやしのなんかとさ、 あともちろんキムチじゃん、うん、だってなんかほうれん草とか出てきてさ、あもうほうれん草と、あもうほうれん草と甘い芋も大勝利。 いやそれ あのさなんだっけ、なんかそれこそグラスヌードルのさあれなんて言うんだっけ、チャプチェみたいな感じのあれの、だけどそのバンチャン系のやつと、あとさあのマッシュルームのさなんかね、しいたけじゃないんだよな、なんかキノコ系のなんかねとかさ、
そんなに出してくれるの、いつも言ってるところ。いや、あ、私がさっきあのなんだっけ言ったところは別にそんなに出てこないよ。あ、まあほらテイクアウトとか大体したら4つぐらいしか入ってこないけどね、テイクアウトだと。でも結構レストラン行ってそんぐらい出てくると、キャッ当たりね今日はみたいな始めましょうみたいな、ね、バシバシ言っていいのよっておかわり出てくるからそうだよ、そうそう、それな、いっぱい出てくるはずだからね。そう、あとね、私大根が好き。大根、大根のこうなんか薄いやつ、こう千切りみたいなやつ。ああ、ちょっと辛いやつ。あ、そうそうそう、あ、まあ、うまいよね。え、かか、あの四角いやつもうまくないか。四角いキムチもうまいよな。え、なんか最近さ、あのイエって韓国料理屋さんわかる？うんうん、なんか結構私韓国の友達とかがそこ好きでよく前行ってたんだけど、うんうん、そう、そのイレもその中に入る。え、行ってみたい。あ、そうなんだ。でもね、イレはね、うん、うん、イレは美味しい、美味しい。あんちゃんどうだったか忘れちゃったけど、うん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 、まあね、韓国料理の話をして私はちょっとこれの友達の調子になるから次カホちゃんに行って行っちゃって私はね、私はね、はい、ディムサム。ディムサムね。ヤムチャムって何って言って、ヤムチャよ、ヤムチャよ、皆さん。ヤムチャってもさ、あのヤムチャってそんな私知ってたけど前、うん、でもさ聞いたこともあるし、も存在してたけどさ、はてはてって感じだったっけ。日本じゃなかなかさ、こうなんて言うんだろう、本当にほら中華街とか行って、そうだよね、じゃないと、ああいうほらハワイのなんかローカルのさ、おばちゃんがペーってこうなんかペペって出してくれるところみたいのないよね。うんうんうん、そう、何、ヤムチャのまず何がいいって、あの雑な接客よね。雑な接客だし、うん、なんかさ、こうおばはんたちがさ、キコキコキコって、あ、そうそうそう、台を押してくんだよね。うん、台車みたいな。そう、そこにさ、あの何、あの入れ物。だけどね、スチーマーみたいな、なんていうの、こうなんていうんだろう、こういう わらじゃない、竹みたいな、こう、そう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 、もうさ蒸す時に使うやつあるじゃん。蒸し器、蒸し器、蒸し器、そう、うん、それがさ小さいこんぐらいのやつがさ何個も乗っかってるやつをおばちゃんがキコキコしてきてでさ、おばちゃんがさこうやって蓋開けてさ、これがこれいいのか、スカープどれか、そう、マッシュルームだ、どれだ、これがいいのか。結構押しが強いおばちゃんとかいいんだよね。そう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 、タロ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 みたいな、いらんってタロみたいな。そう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 、なんかさ、オーダーするところもあるよね。ある。こうでもね、ちょっとね、座ってすぐこうオーダーする、それはダメよ。いいんだけど、うん、あのね、それはね、もうね、ダメ。カルチュラル体験も、その中国のそういう押してきてくれるのがいい。そうそう、文化体験も含みのヤムチャだから。あ、そっかそっかそっか。もう初めから椅子についたらおばちゃんたちがこう台を押してきて、一個一個さテーブルを回るよね。そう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 、もう一切こう、いらっしゃいませ、何名様でしょうかみたいなやつはもう一切期待してはいけない。もう月次第なんか、あ、見に、あ、そうそこだって、そうね、だんだんちょっとね、快感に感じてくるんだよね。おばちゃんの雑さが、あ、雑さな、ちょっとなんかエンターテイメント、雑すぎれば雑すぎるほど、そうそうそう、なんか、お、今日はこういう感じかみたいな感じで面白いよね。来たな、来ましたね、今日のおばちゃんは気が悪いぞ、気が悪いぞ、いいぞ、なんか怒ってんぞこいつみたいな、 なんかね。そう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 。ちょうどね、私ね、2日前ぐらいに行ったのよ。あ、めっちゃまた行ってきたろ。結構感覚は薄、なんか1ヶ月ごとぐらいに行ってない？そしたら。そうかな、そうそう、結構好きだよね。いやー、もうね、おばちゃん今回も厳しかったぞ。まあ、実家でお母さんに怒られてる気分だね。あ、すまんなさい。でさ、私がさ、あのオーダー式のところに行った時はさ、これあるって言うと、なあ、今日ないの、今日ない、ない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 。これじゃなくてこれ、これしかない。これはもうない。って言うんだよね。それ前も言われてさ、ね、ルクファンってあるじゃん。ルクファンっていう、こうなんていうの、なんか太い麺みたいな感じの薄い生地で半透明の白いやつで、うん、中にちょっとだけお肉みたいなのが入ってて、うん、それをこうやってザッザクザクザクって切ってあるのをちょっと酸っぱめのソースで食べるみたいな。はいはいはい、それが好きでさ、あ、ルクファンあるってね。No no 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 gone。It's all gone。 言われても、もうないね、絶対にないの、もうないものはない、もうない、出てこない、いくら言おうともない、もうないね、この店から消えたね、潔いよな、話すなっていう、もうなんかボルデモートみたいな扱いなので、もう一切な名を口にしてはならないみたいな。次から言うだよみたいなね。でもうまいよね、めっちゃうまい。私はね、あのもち米のさ、あれ何、あの三角のさ、なんて言うんだっけな、あれ、ちまきみたいなやつね。ちまきよ、あの中国語でなんて言うか分かんないけど、あれうまいよな。あれも好きだし、あと普通にあのエビ、うん、エビ
ニラの入ってるやつ？水餃子？違うね、水餃子じゃないね、あれは蒸し餃子みたいな、なんかチュルンとしたやつでしょ。そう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 、こう半透明な生地、そうプルプルしてるやつ、うん、あれにね、そのタレとさ、からしちょっとまだね、混ぜたソースにすっごい美味しいよね、うん、私がね、よく行くのはね、うん、ダウンタウンのメイサムってところと、うんうん、で、あともう一つ、あ、行った行った行った、そうそう、行った、一緒に行ったところ、うん、で、もう一つが、ね、買い向きにあるハッピーデイズってところ。あー、でハッピーデイズのいいところは、向き、私の学校近くだった、そう、そこ、うん、あのね、その台でちょっと時間帯にもやると思うんだけど、うん、あのね、焼いてくれんの、焼きをやってくるの、目の前で。あ、そうなんだ。でグリルみたいな感じでチャーッってこうやっておばちゃんがチャーッって焼いて、うんうんうん、あそこ人気だよね、あそこ人気。私さ、結構さ、最後の最後、卒業近くなって初めて行ったんよ。 あれなんかね、ヤルプでは見てたし、うまいとは聞いたけど、私なんで持ってこなかったんだろうってすっ結構後悔した。そう、すっごい美味しい。そう、あ、いいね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 、結構いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。他はありますか？あ、もちろんあるよ。言わせてよ。ベトナム料理だっちゅうね。あんた。ベトナム料理、あんた、いろいろあるよ。いろいろあるよ。あのね、なんで私がベトナム料理にハマったかって言いますと、あの、全然ね、興味なかったんだけどね、あの、アメリカに引っ越してきた時にね、ラーメンが食いたいじゃない。うん、ラーメン食いたいの。でもさ、私が住んでたところっていうのがすっごいアメリカの中でも田舎で、ラーメン屋さんが全然近くいなかったので、あったとしてもすっごいアメリカナイズされて、もうこれじゃないみたいなさ、コクのないラーメンみたいな出てきたね。そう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 、これじゃないんだよっていうヌードルだったわけよ。で、なんかないかなと思って自分で家でも作ったりとかしたんだけど、結局たどり着いたのがフォーだったの。フォーでさ、フォーってさ、いろんなところに結構レストランあったのね、その私が行ったところは、うん、だからもうラーメン食べたいって言ったらフォーを食べてたんだけど、だからさ、全然物は違うよ、うん、でも似てる、まあ、要はさ、スープにヌードルが入ってるっていうところは似てんじゃん、まあ、そこでとりあえず自分の満足感を得てたんだけど、でもさ、フォー自体、そのやっぱりラーメンとまた違ってさ、うまいじゃない。うまい、あのね、満足度がすごいよね。うまいしかも何が面白いって、店によって味が全然違うのよ。スープが全然違う、うん、全然違うよね。全然違う、うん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 、だからまあ好みのところに、まあ、どれもいいのよ。どれも多分正解なのよ。あ、そう、そうそうそう、地域とかお母さんの味とかあるから、うんうんうん、多分それはもう地域の何、おのおのの個性みたいな感じなんだけど、もうそれもろラーメンじゃない。あ、まあそうだね、どれもいいんだよっていうね。そうそうそう、ね、でもやっぱその個人の好みと、そうそう、どういう系が好きなの、スープ、え、どういう系とかあんの？なんかやっぱりスープはさ、なんだ、やっぱ自分がうまいって思う。え、なんて言ったらいいのかな？私はね、うん、あの、見つけたのよ。ね、どういう系なの、それは。私は、あの、教えて教えて。油があんまりこう、コテッとこう、なんて、スープに油があんまり浮いてないやつが好きなの。さっぱりしてる系の方が好きで、ね、そう、いつもそこの行くところは、若干、私にとっては、うん、あとちょっとオニオンっぽいフレーバーな感じがするのね。はんはん、あとフライドオニオンっぽい味。あ、入ってるよね、でも。うん、多分入ってると思う。が強いベースで、うん、割とさっぱり系、オイルではない。うん、結構さっぱりしてる。うん、なんか私はさ、そのスープ飲んでまず一番初めに、うん、で、ってなるじゃん、なるなるところはもう正解なわけ、私には。だから、あの、こういう感じ、ああいう感じってのははっきりと言えないんだけど。うん、あれはなんか素晴らしいものだよね。最初私びっくりしたけどね、あの生肉がさ、横にパイって出てきてさ、あ、それね、うちの旦那もちょっと、あの、あれはちょっとみたいな感じだから、テイクアウトとかする時とはさ、生肉で来るわけ。それを温かいお湯がさ、温かいうちにこうかけないとさ、クッキングできないじゃない。そうそう、温かいスープに、要はこうしゃぶしゃぶみたいにするんだよね。ああ、そうだよね。その温かいおスープの中でお肉をクックした上で、その肉の出汁も楽しむみたいな感じだったんですよね。うんうん、そうだね、そうだね、そうだね。でも私はね、あんまり自分のこのスープの中でクックしたくないの。なぜならこう、なんていうの、肉汁出るから、臭みというかさ、あ、出る出るから、うん、家でやるときは、あの、もう横にこう、あったかいお湯をカップかなんかで用意して、そこで一回しゃぶしゃぶしたのをスープに入れる。おー、なるほどね、うん、リトルトリック。おー、なるほどね。なんか私も全部入っちゃってっていう感じがするんですよね。風呂みたい。全部入っちゃって、もうもやしも、あの、最後まで待ってね。で、最後に、もやし最後まで待つの？最後まで待って入れるよ。うん。なんかシャリシャリがうまくない？あ、そうなんだ。しなっていうより、うん、へえ。それも楽しめるしさ、なんかあの一杯でさ、すんごい楽しめると思わない？で、あとほら、サイドに白茶と、うん、あとこう何、
スパイシーチリソースとかが置いてあるじゃない、お店でね。それでこう自分で味を変えながら、でも私はね、あれね、スープに全部混ぜない。このね、レンゲの中で小さなスープを作った。あ、マジで？だって全部変えちゃったらなんか。私ね、3分の1ぐらい残ったらやる。あー。で、やっぱりそのままの味を楽しむんだね。まあ、もちろんですよ、あなた。最後最後にさ、ちょっと試させてって言って入れるね。なんでやっぱりうまいじゃんって言ってさ。そうなんだよね。ちょっと酸っぱいけど、あ、酸っぱいし辛いけどうまいじゃんって言ってさ。ね、質問していい？いいよ。あの葉っぱなんなん？ごめん、こんなさ、フォーフォー言って語りまくってけど、あの葉っぱの色がさ、ベイゾーでしょ？あら、あ、そうだね。あれベトナムのベイゾーみたいな感じ？そうだと思うよ。あれベイゼローよ。オッケー。そしたらさ、あれさ、あのままバサって葉っぱで乗ってくるじゃないの、うん、なんかさ、フォー食いに行くときって、あのフォー以外にさ、小さい小皿が入ってて、でそこにさ、生肉と、うんと、もやしと、あとその葉っぱ。うん。バジル。ライムとか、ね。ライムとか入ってるじゃんね。で、まあとりあえず肉入れて、でまあそうだな、もやしもなんかちょっと入れたりとかして、うん、でその葉っぱ入れたり、なんか、私さ、レストランでさ、それ、この切ってる人見たことあるの？あ、そうそうそう、こうちょっと指でさ、こう小さく縮めて切って、うんうん、でそういう風に食べるものなの？うん、まあ、要はフレーバーの話？うん、あ、だからもう言ったらもやしと同じように、ただの野菜だから。え、あれ野菜なの？食うの？え、食わないの？え、食うよ。え、私あれ風味付けのほら食べるよ、もったいないよ。なんかほらパクチーとかそういうのの、あのレベルかと思った。え、だからパクチーだって食べるでしょ？あ、食べるね。でもなんかあまりにもそのさ、葉っぱ葉っぱしてるから。あ、大丈夫。案外あの火通るとしなっとするよ。あ、あれ食べるんだ。うん。だから、うわ、私なんだけど、こう何、茎があるじゃない、うんうん、茎はまあ食べづらいから、うん、茎からペペペペって取って葉っぱを、うん、まあ、そのままでもいいし、こうなんか半分とかこう軽くちぎってペッて。あ、そうなんだ。うわ、私知らなかった。もったいない。今まで食ってなかった。本当ロケ分かんなかったから。あら、だからって聞けばよかったのにね。もうね、それよく食いたかったの。もうね、それどころじゃないで、食った食ったすぐ出なきゃいけないからさ、子供がいるからさ。そうかそうか、そういう人生だったの。そうそうそう、美味しいよね。あ、ほんと。あとね、あの 生春巻きね、なんであれってなんであんなに美味しいの？美味しい。私はね、もうエビじゃなきゃダメと思ってる。あれはわかる？チキン入れたりとかさ。豆腐でも美味しい。あなた、この前作ってくれたの豆腐じゃなかった？あれチキン？あのね、家で作るのは豆腐入れたりとかもするの、うん、でもやっぱり私はそのあのさ、ライスペーパーと一番相性がいいのはエビか。エビだと思う。エビしかないと思うの、うん、で、ピーナッツソースつけて。あ、うまい。週末とかにさ、ヘビーにこう、何、あんまり野菜とかよりかはちょっとその、うん、その、なんていうのかな、ミートとかご飯とかそういうのヘビーに行っちゃった週末とかは、月曜日ぐらいになるとさ、なんか野菜ほら食べたいし食べなきゃじゃんか、うんうん、で特に 生野菜とか食べたくなるよね。でそれでもう結構その生春巻きでさ、もうバーって全部冷蔵庫にある野菜を全部もう細かく細く切って、人参とかレタスとかさ、きゅうりとか何でもいいかとりあえず入ってんのを冷蔵庫に全部細切りにして、もう冷凍に入ってるさエビをさ、ちょっともなんだっけ、ちょっとクックしてさ、湯通しして、でそれでライスペーパーに巻いて食うね。ピーナッツソースこの前つけてくれたじゃん、うん、あれどうやって作ってんの？めちゃくちゃ美味しかったよ。 あれはね、ピーナッツソースじゃん。だってごま油が入ってて、でもちょっと甘みも入ってんのよ。そうだよね。でちょっとお醤油も入ってるんよ。あ、そうかそうか。そう、そんな感じだった。レモンとか入れてる？ね、お酢で入れちゃってるかな。うん、うん、そんな感じだったかな。やっぱり何事にもやっぱりちょっと甘み入れるね。そうだね、何事にもちょっと甘みね。これ全てがうまくなるね。お腹空いてきた。いや、あのライスペーパー本当に素晴らしいと思うわ。もちもちしてさ、うん、なんであんなうまいの？しかもさ、場所によってさ、ほら麺みたいなの入ってるとこあるじゃん。あれまたグラスヌードルと違うな。あ、そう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 、入ってるよね。はバーミチェリと同じじゃない？あ、そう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 、その麺だよね、うん、なんかまあ多分米からできてるんだろうと思うんだけど、そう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 、ちょっと違うタイプのまた麺だよね。あ、そうそうそう、あれもあんた何あれ、はあ、美味しい。すんげえ名刺や。しかもさ、ああいうところにあるレストランのさ、まあ、日本でいう春雨サラダみたいなのうまくない？うまい。うまいよね。めっちゃ海鮮入ってした。入っててさ、ピーナッツとか入っててさ、うまい。すっげーうめえの。うまいし、だいたいベトナム料理屋さんはベトナム人の奥さんがベトナム人の旦那さんに怒鳴ってる。もうそれもまた文化体験。気強いな。
ベトナムの子はね結構強いな。いいことだ。いいことだよな。うん、もうその雰囲気も込みでの料理だから。あんたがやろうって言ったレストラン、私が頑張ってやってんじゃないの今って感じ。あんたがやりたいって言ったから始めたの、私が今忙しいよ一番。違う、分かんない。絶対そんなようなこと言ってるの。だいたいカウンターの向こうで、だいたいそんなようなこと言ってる。ね、ごめん、最後に1個忘れていい、このベトナム料理のやつでさ、私これで締めるから。私はベトナム料理が大好きってことはみんな分かってくれたと思うんだけど、最後に1つだけ言わせて。あのさ、最後私はさ、あのフォーク食べに行った時もさ、一番最後にさ、ベトナムコーヒーを頼むわけ。あの濃いやつね。あ、飲んだことある。濃くない？濃いしさ、甘いんだよ。あれでしょ、あれってあのコンデンスミルクかなんか入ってるやつじゃない？そうそうそう、なわけ、そうなわけ、うん、そうなんだけど、うまい。うまいよ。うまいけども、あれ糖分が多いんじゃん。めっちゃ甘いよ。めっちゃ甘いよ。めっちゃ甘いし、めっちゃ濃いコーヒーだから、もうなんかもう何が起きてるか分かんない。頭の中でもうシュガーハイなんだかカフェインなんだか、もうパーンみたいな小刻みに触れ始めるよ、なんかね。なんか私はもうなんかさ、ほら食後の、ほら食後になんかほら甘いものが食べたくなるじゃん。で別腹みたいなんじゃん。そんな感覚であのベトナムコーヒー飲むんだけど、うまい。本当に美味しい。あれで締める、いつも。私がよく行ってるところはね、前で一回サービスしてくれたの、オーナーの人が。あなたたちよく来るからって言って。あ、ナイスだよね。うん、そうしたらね、なんかね、あれなんて言うんだろう。あ、タピオカプディン。あ、オッケー。Okay. ちっちゃい、あのほらジュースに入ってるタピオカってこう大きいじゃん、黒いね、はいはい、じゃなくてもっとちっちゃくって白いやつ、白い、ね、そうのタピオカに、冷たいタピオカ、うん、違うのに、スイートポテト、四角くちっちゃく切ったやつが混ざってんだけど、それをちょっとウォームアップしてあったかくしたところに、ココナッツアイスクリームをのっけたものがあるんですよ。え、何そのさ、固形のじゃタピオカと芋の上にアイスを乗せんの？だからちょっとあったかいのとアイス冷たいので、それやばいじゃん、最高。え、そのタピオカ何してた？何してた？タピオカ美味しかった？そのアイスと絡まって美味しかった？美味しい。本当？それでも、それでもなんでお前ここに乗って、あ、感じの存在じゃなかった？もうバラ全てのもうハーモニーがもう、あ、本当に、本当踊ってた、みんな口の中で。もう最高。もうこっちサンバなんでベトナムでやるのにサンバなんだろう。サンバ、サンバ口の中で、あのその気持ちすごい分かる、すっごい美味しかった。これとこれ、これじゃんみたいな感じじゃない？もう口入れた瞬間、イエス、今のイエスみたいな。これはもう完全にローカルのクラブであなたの好きな曲がかかった時の、あっ、来た、ナインティースみたいな、これのこれのこれの後でこれじゃん。怖いよ。それがもう食べ物でもね、テンション上がるからね。そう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 。美味しい。今度連れてってあげるね。一緒に行こう。ぜひ。近所だから。ぜひ。それともね、家で真似しようと思ってできないやつだからさ。そうなの。それはもうお金払っても食べるよ。めちゃくちゃ美味しい。そんな感じ、ベトナム料理は。あと何あるかな。パンでしょ、パン。あ、そう、私はね、パンが大好きなの。カホちゃんの次はパンだよ。パン語り。パン祭りだよ。ねえねえねえ、パンって何回も言ってみ。パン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 、なんでパンって言うのって思う。パンって変じゃね、名前。え、本当だな。パンだで。え、でも今日私テキストした時にも思ったもんな、ね、パンパンの話していい、パンって言ったらなんかパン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 ってもないじゃん。パンってさ、あれ何語なんだろうね。フランス語じゃないね。え、でもね、あのね、どこの国のラパン、ラパンのパンはパンじゃない？あ、違うか。あ、そっから取ったのかな。分かんない。あ、でもね、どっかの国の映画見てた時だからもうパンって言ったんだよ。そう、なんかの国ではパンって言うのよ。多分イギリス。あれ、あ、それかな。分かんない。でもアメリカブレッドじゃんね。それな。日本はパンって言うのね。パン、フランスじゃないかもしれないけど、なんかパンって言うね、あっちのヨーロッパのどっかでね。うんうんうん。私はね、うまいよね。私はね、パンは深いよ。パンが好きなの、はい、パンが好きなんだけど、私が最近ね、すごいよく行ってるところはね、ブレッドショップっていうところなの、買い向きの。でもね、ブレッドショップはね、あの本当に窓口みたいなところしか、そこで作ってるベーカリーのところにちっちゃい窓口があって、そこでオーダーしたものをピックアップしに行くだけなの。
でオンラインでオーダーしなきゃいけないんだけど、うんうん、あんま作りすぎないんだね。そう、うん、いいで何時にピックアップしに行きますよっていうのを自分で決められるんだけど、だいたいもう人気すぎてソールドアウトになっちゃったりとかするんだけど、うんうん、はあ、あそこのねクロワッサンがめちゃくちゃ美味しい。あ、クロワッサン言っちゃう、うん、クロワッサンに言っちゃう。もうねめっちゃ美味しい。もうバターの香りがすごいし、このね上のこの層、一番上のこの層がペロってこうパロって取れるのがもう、クロワッサンはさあのもう深すぎるじゃん、うん、ね、うん、クロワッサンはさもうさもうさ行っちゃおうパリっていう感じじゃないの。ちょっとさ行きたくない？行きたいよ、そりゃ行けるもんなら行きたいよ。行ってさいろんな店のクロワッサンだけを食べてみたい。端からね、すべてを試していきたいじゃん、うん、これレイヤーすごくない？みたいな。あ、でもやっぱりヨーロッパ行った人とか住んでた人からすると、うん、やっぱりあの、ね、本場のクロワッサンにかなうものはないって言うけどね。だよね、言うけどね。だから私の今感じているクロワッサンはまだまだなのかもしれないです。もしかしたらね、うん、でも結構本当にそこ の, あのブレッドショップのクロワッサン、それはそれでうまいんだよ多分。そ う, そう、うん、でね、そこはね、なんかこう他にもなんて言うんだろう、そういうペイストリー、うん、なんかこうちっちゃい単品みたいな感じじゃなくて、なんかね選べないの基本的に、うん、箱に4つぐらい、3つか4つ入ってランダムで入ってますよって。だから開けた時に何が入ってるか分かる感じなの。マジでそんなとこあるんだ。そう、それが普通のパンのセットのやつと、あとクロワッサン の, あのセイブリー、なんかしょっぱいのと甘いのが全部ミックスした3つか4つぐらい入ってるやつのランダムのやつと、うん、あとチョコレートクロワッサンが3つ入ってるやつ、普通のノーマルのクロワッサンが3つ入ってるやつとかがあって、はいはい、でもそれの他にこう何ローフみたいなやつ、うんうんうん、食パンじゃないけどさ、なんていうのか、バケットとかも売ってて、この前それを初めて試したのよ。ね、ライ麦のパン、ライに、ね、なんかね、ちょっとハニーライかな、ちょっと蜂蜜が入ってて、でそこにウォールナッツが入ってる、くるみ、oh my god、でもさ、もうね、そうなの、うんって感じなの。なんかね、結構でも食べたらサワードっぽいちょっと何酸味があるやつで、もうね、もらった時からもうズンって重いの。あ、マジで。あのライってさ、あんまりなんかグルテンが入ってないみたいで、すごい体にもいいし低 GI だし、体にいいんだけど、そう、そのグルテンが入ってない分こう軽い感じにはならないの。もうズンってもうなんか赤子をもらったかのような重みなの。あ、そうなんだ、面白いね。そうで、結構まあ大きさ的に言うとさ、そんなにこう大きくないんだけど、でもスライスしてたら結構量できて。そうだよね。そうで、私はもうね、ほらダメになっちゃうの嫌だから、うん、半分ぐらいはもうすぐ冷凍に入れちゃって、うんうんうん、そうそうそう。でもなんかサンドイッチとかそれ作っても美味しいし、多分蜂蜜とか塗っても美味しいし、多分チーズと蜂蜜でも美味しいし、何でも美味しいはず。Just butter、ね、トーストでバター。美味しいね。そう。なんかさ、日本のさパンの文化ってさ、ほらなんか小さくって甘くってさ、いろんなのが入ってたりとかさ、まあ、それがピザっぽかったりとかさ、うん、あとはちょっとこう。なんかちょっとおかずっぽいのが入ったりとかしてさ、うんうんうん、おかずパン ね, ね、それもそれで最高じゃんか、うん、ブルグじゃん、ブルグ、そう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 。でなんかね、そういうのを探してたんだけど一時期、うんうん、だけどさ、なんか食べてたらなんかそうじゃないんだよなみたいな。あ、なんかね、こう中の具がほら思ってたより入ってなかったとかさ、あるじゃない。ああ、私はね、でもね、そういうおかず系のパンで言ったらエピアが好き。エピア行ったことある？エピア聞いたことある。エピアはそういうおかずっぽいパンとかが結構あって、しっかりちゃんと作っててね、美味しいよ。え、どういうのが入るの？たまに、うんとね、そういうなんかほらコーンとオニオンのやつが入ってるやつとか、 あとピザ系のやつもあるし、だからほら日本のパン屋さんで見るおかずパンみたいなやつが結構売ってて美味しい。へえ、パンうまいよな。うちの旦那もそういうさ、このなんていうの、サワードとか、おーおー、あとフランスパンとか、ああいうパンが好きなの。あ、そうなんだ。なんか多分生まれて育ったところがもうさ、それとトマトとチーズがもうスナックみたいな、うんうんうん、それかもう朝ごはんか分からんけど、うんうん、時間あったら食うとそれみたいな、うんうん、スナックみたいな。そう、そんな感じで育ってきてるから、家では全然さ、なんかこの人私の友達より日本人じゃんっていうぐらい箸の持ち方とか上手だから、米もいっぱい食べるんだけど、うんうん、もうパンがあるともうパン全部食べちゃってる。はい、チーズとパンみたいな。
なんかこう硬いじゃんあれ。そうだけどね、美味しいよね。で逆に日本のあのふわふわしたパンもうまくない？あー美味しい、ね、ああいうのもねたまに食べたくなるよね。なるよね、うまいよな。うまい、もう最高。もうなんか、うん、コーンマヨはいくださいみたいなだからね、そのブレッドショップは完全にそういう職人系のこうちゃんとした美味しいパンを作ってるところで、うん、もう一つはこの前一番最初のポッドキャストかなんかで言ったあそこのジッピーズの中に入ってるベーカリーのフレーキードーナツがめちゃくちゃ美味しい。フレーキードーナツ。フレーキードーナツ、はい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 、めちゃくちゃ美味しい。なんかクロワッサン系ね。うん、でもね、多分あれもっと甘いよね。甘い。シュガーコーティング若干されてるよね。甘い。ああうまい。もうあんなん食べたらもう、うん、太っちゃう。そうね。でカホちゃん質問あるんだけどさ、あなたさあれ好き？シナモンロール。ちょっと待て。あれディフェレントじゃない？あれは違うものだと思うね。お前、私にシナモンロールを語らせたらもう大変よ。おおオッケー。ちょっと待って。私これ一言言いたいの。シナモンロールっていうのはなんか私はあれはそのあのパンのくくりでくくりたくなくって、なんかめっちゃ砂糖乗ってて、なんかもう噛んだ瞬間に歯が痛くなるぐらい甘くって、なんかもううんうんっていう感じなの。好きじゃないの？好きじゃない。なんでなんでさ、なんであのなんかかけるの上に、あれかけんなやって思うね。めっちゃ待って。なんで？あなたシナモンは食べたことある？シナモンはまあなんか多分あれよ、なんかこの人なんか知り合いが買ってきてとかさ、なんかその学校行った時に誰か買ってきたからとかそういう勢いで。もうシナモンなんて買ってきたら私神として崇拝するわ。え、甘党だね、思った以上に。私シナモンめちゃくちゃ好きなの。あ、本当？てかシナモンロールっていうカテゴリー自体すっごい好きで、私バンクーバー住んでた時に、うん、シナモンロールを売ってるところ全て試した。あ、本当？そんなに？あ、え、超甘くね。で、あのホストファザーと一緒にシナモンロールのメモを作って、このお店はちょっとソースが足らんなとか言ってマジで全部評価つけてたのちょっとこの生地は、うん、ちょっとグイーさが足りないって言ってっていうのもシナモンロールって結構いろいろさ、それもフォーと同じで、うん、こうカリッとしてるものから、うん、もちっとしてたりね、もちっとしてるもの、あとちょっとドライなやつとか、うん、あとそのソースが少なかったり多かったり、あとピーカンナッツが入ってたりとか、はいろいろ、はい、するわけよ、はい。私はすっごくグーイーで、もう半生ちゃうかぐらいの、あ、いやいやいや、わかる、中身が、それからそれがシナボンなんだけど、うん、やっぱりね、どこのいろんなの試してもシナボンのシナモンロールが一番うまい。シナボンで皆さん、あのショッピングモールとかで、アラモーナに入ってるんで、結構入ってる、どこ行っても結構あるよね。うん、うん、あ、もうね、シナボンはもうあれがもう神様なの。私もだってあのシナボンのこの真ん中のこの一番センターの部分に丸まりたいもん、はいはい、こうやってそれが私の夢。何言ってんの？もうそこに包まれたいここにずっとこうやって何言ってんの？めっちゃ甘いね、この真ん中のセンターの部分が。あ、本当。でも最近ね、その外側のね、ちょっとクランチーの部分を好きになってきて、私もう大人になってきたなって思って黙れそれが私大人になってきたなって思う目安だからめちゃくちゃ美味しいんだって、シナモンはマジで。え、なんかそれは私最近自分感じたのは、豆腐うまいなって思ってきた自分がすごい、もしかしてじゃん、ほら大人になってきたじゃん、豆腐がうまいなんてみたいなさ。そう、きのこの山とたけのこの里どっちが好きって言って、だいたい子供はたけのこの里なのね。知らないの、たけのこの里。私も自分の心の中でたけのこの里って思ったから。あ、本当？私もまあたけのこの里が好きだったの。でもだんだんきのこの山の良さも感じてきて。なんでやっぱあのこの軽さちょっとライトさ、ライト。たけのこはちょっとバターリーなんだよね。ちょっとバターっぽいフレーバーがあって、こうクッキーのところがこうね、いい香りがするじゃない。あ、クッキーのところは結構まあ歯ごたえあるわな。でしょ、うん、で、きのこの方はもっとこう、ね、この茎の芯の部分、きのこの芯の部分がさ軽いじゃない。軽いけどさ、あれチョコレートだで、全部チョコレートと思わん？もうなんか 90% チョコレートやん、あれ。え、それが美味しいじゃん。あ、本当？だからもうほら、私大人だからさちょっとごめん政治この野郎、お前何やってんねん政治、お前ちゃん何やってんの、あんたたちは。あ、遊んでるのね、ごめんなさいね、なんか飯でも置いてったかやとか思ってさ、猫にアタックされてるかと思った。そうそうそう、
いやそうだからね、私もハワイでもいろんなねシナモンロール試してるよ。いろいろ試してるけどやっぱりシナモンが一番おいしい。あ本当、結局、うん、でも食べるならもう一切カロリーとか気にしちゃいけない、もう食べるなら。であれ1個カロリーどんぐらいあるのかね。いやすんごいあるだろうね、600から800あると思う。ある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 。それにまたこの女サイドでこのあのサワークリームじゃなくてあのティップするんだべ、もう追加で50セントかなんかで追加だから。あれでもね、食べるときちゃんと温めないとダメよ。あ、そうな、そうな。レンチンで20秒ぐらいやって温まったところのこの真ん中から、真ん中も最高で、ね、え、あれさ、待ち上げた瞬間にホロってなる？なるなる、ね、なるけども、ね、あれ甘いと思わない？いや、甘いよ、めっちゃ甘いでしょ。けどあの甘さは多分シナモンだから食べれる。あそっか、たまにあるじゃん、もうなんか歯キーンってなってもだからそれと思ったよ。いや、シナモン、シナモンはしない。シナモンは大丈夫、私はね。信者やね。じゃあちょっと試してみる。本当に美味しいもんな、本当に、って感じ。シナボンはうまい。はい、かほちゃんのお気に入りシナボン。はい、私、うん、もう一個あんねん。あ、来いや。え、本当にでももっと喋りたいけどさ、うん、私第二弾でやろうか。最後言わせてもらってい い, い, いよ。メディトレーニアンフード好きやね。ああ、中東のね。中東の。中東はうまいぞ。うまいよな。中東はさ、どちらかというと肉よね。肉って感じじゃない？そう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 。お肉。そうそうそう。ケバブとかね。うん、あれをさ、ほら、ヨーグルトのソースがついてくるじゃん。あ、そうね、そう。あの酸味とさ、うん、あの、しっかりとこう、シーズニングされたお肉と。で、米よ。この前のさ、あの米にさ、レーズンが入ってる。いや、サフラン本場はレーズン入ってる。お腹空いてきた。ね、米にレーズン、あんたどういうことって思うでしょ。どういうことって思うでしょ。それがうまいね。何ちょっとおかしい。おかしい。テンションがおかしいよ。気づいちゃった。うちはテンションがおかしい。かほちゃん、なんかさ、このレベルじゃない、これよりもっと今上だったから。これをガハハって笑えるののもっともっと上だった、うちら。何？うまいの。あ、天空にたどり着いてしまった。レーズンに米だね。あれでもさ、とんでもない開発だよね。よく誰かが思ったよね。お米にレーズン入れようかって。だからさ、何でもかんでもちょっと甘み入ってやっぱうまいよな、うん、何でもそうなのよ、何でもそう。で、あれ、あのさ、あの米とあのレーズンの米にしっかりとあのお肉とさ、なんでって思うかもしれないけど、あのヨーグルトソース合うんだよね、もうっていう感じよ。古い古い、閉めたね、今なんかね。おあは、しかもさ、あのグリークサラダとか食ったことある？あるあるある。うまない？えかさ、私さ、今ちょっと探してんのよ、いろいろその中東のご飯。最近ちょっとハワイに進出、なんか何店舗か出てきたわけよ。ハワイ少ないよね。そうで、あの一番やっぱり大きいところっていうと、あのカカア湖のあそこなわけよ。あ、うちは行ったところ。ああ、はいはいはい。じゃん。うん。なんかね、イスタンブール。そうそうそう。でもそこ以外にもちょっと。ちょっとずつあんのいろいろ。うーん、そうなんだ。フードトラックみたいなのとかであったりとか。ああ、そっかそっかそっか。そう、あとなんて言うんだっけな、あれ、こういうさ、ピタみたいに入ったやつってなんて言うんだっけ、ね、ジーかなんか始まんだよ。ジーかなんか始まんだけど、ジャイオみたいな感じでしょ。ギャイオか、ヤイロみたいなやつ。そうそう、ジー発音するのかしないんだけど、ね、いやそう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 、ギャイロみたいな感じで、そう、あれも美味しいよね。うまい、あのさ、あのさ、プナホーカーニバル行ったことある？ No。あそこでさ、売ってんのよ、学生さんが。あ、そうなの？そう、すっごい美味しいよ。あ、本当に、うん、なんかさ、あれ、ほら、この間さ、レストラン行った時にさ、フムス食べたじゃん。あのピタブレッドと、そうそうそう、ピタブレッドってナンみたいなやつなんだけどね、それにさ、フムスって言ってディップするんだけど、アボカドディップみたいなのあんじゃん、ああいう感じのやつなんだけどね。そのフムスっていうのはひよこ豆だよね、をこう潰して、ガーリックとか入ってんね。そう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 、まあいろんな種類があるんだけど、その基本そのひよこ豆を潰してちょっとマッシュして、マッシュっていうの、うん、なんか潰したやつでね、にちょっとディップして食べるんだけどさ、それもうまいし、なんか健康な人はさ、それになんか野菜ディップしたりとかしてるよね。
あれ作れるのかな、どうやって作れるんだろうね。あ、ただ潰すだけだよ、あのミキサーで。ブレンダーで。そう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 。でいろいろシーズニング入れてすぐできちゃう。結構簡単。そう。うまいよね。私はもうオリーブとかすごい好きだからさ。まあ、なんかグリークサラダとかもさ、オリーブの塩味とあとチーズの塩味だけ。ね、でいいね。もうあのグリークドレッシングとかやめ。やめと、やめて。やめて、ほんとトマトとチーズとオリーブで行こう。誰に説教してんの、やめて、うん、やめて。だってグリークドレッシングとかほんとにもう何言ってんのって思う。グリークドレッシングって何、どういうやつ。なんか結局なんかちょっとイタリアンっぽいのよ。あー、そうなんだ。なんかちょっとなんかあんま好きくないわね。オリーブオイルと塩コショウとあとオリーブさんたちとチーズでいいの。ちゃった、メディトラニアン。あ、しかもあそこのコーヒーもうまくない。あそこの美味しかった、美味しかった。エジプトコーヒーみたいなさ。しかもさ、なんかさ、なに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 、私コーヒー好きだからさ、あの人たちのコーヒーの作り方前言ってたじゃん、なんかさ砂みたいなところにさ、あ、そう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 、めっちゃ熱いんさ、そこにさこうやってさなんかシルバーのやつに入れてさこうやって回してさ、それで温めんよね。そう、ボイルさせて。でさ、なんかさ、もうカップの中にさ、コーヒー、もうそのコーヒーのグレインのやつが入って下に沈んでんだよね、あれね。あ、そうだね。だからなんかゆっくりシップしてねみたいな。あ、そうだね。そう。で横にグっていうアメリカンなコーヒーとまた違うよね。違う違う違う、あの楽しみ方はね。そう。で横にこうちっちゃい山菓子みたいなのがついてるから、それをこう食べながら、ちびちび食べながら、ちびちびコーヒー。あれうまかったな、しかし。エスプレッソみたいな。あ、そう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 。結構濃いのよ。種類だよね、あれはね。エジプトコーヒー、このいろんな国のコーヒーも美味しいね。コロンビアコーヒーも美味しいし、あんた美味しいって。もうお腹空いちゃったんだけど、もうひたすら喋るも食べ物の話は。はあ、まあ、お腹空いた。そうなんですよ。そんな感じですか。こんな、こう、まあ、一応さ、なんかこの枠でさ、ここでさ収めておかないとさ、またおかしくなっちゃうから、私は止まんなくなっちゃうからさ、うん、食べ物の話はそうよ。ということで、はい、あと、またメールが来ております。はい、そうなんですよ、皆さんありがとうございます。肩ポンポンのコーナーでございます。テレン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 、自作の音楽入れましたね、今ね。さあ、ということでまた今回も肩ポンポンのコーナーやっていきますよ、はい、読み上げていきましょう、はい、じゃあ読みますね。はい、いきます。のぞみさん、かほさん、こんにちは。いつも楽しく聞かせていただいています。はい、誰にもできない相談をさせてください。はい、私はここ数年あるアイドルグループの推し活をしていました。と言っても子供も小さく、今は海外に住んでいるのでライブとかは行かれず、 CD を聴いたり日本のテレビを見たりなどで、自分の中では他のファンの人より軽い推し活だと思っていました。しかし推している彼がグループを脱退することになり、突然のニュースに頭が真っ白。それから夜は睡眠薬を飲んでも3日間ほぼ眠れず、食欲もなく昼間も子供の前以外では死んだ顔をして過ごしています。おー、旦那はそんなことぐらいでって感じだし、友達にも言えず、何より軽い推し活だと思っていたのに、こんなに落ち込む自分に一番びっくりしています。はいはいはい、グループが解散するわけではないので残りのメンバーを押せばいいのかもしれませんが、私はみんなで楽しそうにしているのを見て癒されていたので、同じような目で見られる自信がありません。また推しが脱退後表舞台で活動するかも分からず、このまま引退してしまったらもう見ることもできないのかなと心が締め付けられる思いです。本人たちが考えて決めたことだし、推しが幸せなことが一番だと頭では理解していて、決断を応援したい気持ちはもちろんあります。でも脱退が決まってからあまりにも私の中で生活の一部、心の支えになっていたのだと実感してしまい、前向きになれません。はい、はい、こんなくだらない相談で申し訳ないのですが、誰にも言えなくて涙が止まらなくてここにメールしてしまいました。何も手につかないけれど何もしていないと不安で押しつぶされそうですが、そんな時いつも以上に夜な夜なネイバーズクラブの動画に救われています。うん、お二人のお笑い声大好きです。忙しい中たくさん収録してくださりありがとうございます。これからも楽しみにしています、ということでミミさんからいただきました。ありがとうございます。まず肩ポンポンですね。ポンポンだよ、本当に。これはポンポン事案ですわ、ね、あ、どうしましょう。ミミさん大変だね。でもね、私ね、めっちゃ気持ちわかるわ。あのさ、あ、OK、ごめんね。いや、全然、全然いいよ、全然いいよ。私もともとさ、あのオタク気質だからさ、はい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 、何にでも結構グッといくわけよ、うん、ね、
から私 K-POP もすごい一時期で K-POP ですごい、え、ちょっと待って待って、それは私聞いてないよ。嘘、私すごいしばらくビッグバンのことめっちゃ好きでさ、私ビッグバンすっごいずっと追っててコンサートとかも行ってたよ、2万円の VIP 席とか取って、え、私がさ BTS の話してた時もこのが何を言ってるんだからさ、パリとかもっていう顔してるの何気持ちはめっちゃわかんない。だからもうそのでもその時期を過ぎて、はい、まあだから、まあ、みんなねこう誰しもその時期があるから、はいはいはい、そうねそうね、私もそうだったしそうだからね、いやわかりますわそういう、え、あのね、私このメッセージもらってからちょっと調べたの分からなかったから、うん、したらさ、なんかあんまりそんなにディープには分からないけど、その、ま、彼女が好きだった人が辞めちゃうわけでしょ、そのグループから出るっていう話でしょ、うんうんうん、でさ、なんか名前とかは分からないけど年齢がね25歳と27歳の子と25歳の子だったの、うん、で私はまずさそこで思ったんだ、なんか自分がねその年齢だった時に思わん、なんかおい20代の後半入りましたと、あ、まあ、それちょっと気づきなんかさ、あれみたいな、ね、10代の時からさやってきたことね、グループってバーンと出てさ人気になりましたね、うん、で初めさそのいっぱい出し切ってきたと思うよ、うん、でその10代の時にさ多分18とかでデビューしてるよねこの子たちは、ね、多分ね若い時だね、でさガーッとやってさ25歳27歳になった時にさ、俺この先もこれやっていくのかなって絶対考えたと思うのこの子たち、うん、でその時にやっぱりこの年齢でさ自分がさ18歳の時に思ってたことと自分が25に思ってることって全然違うじゃん、違う、でもさそれを見せてきた人からの期待は変わらずにいてねっていう感じだと思うのよ、あ、まあそうだよね、スマップやめないでみたいな、だからあの人たちも何十年もやったじゃん、うん、ね、でだからさなんかこのその辞める子たちのがどういう理由なのか私さっぱりわからないけど、なんかその年齢とかを見た時になんかやっぱりそのみんなさ20代の後半ぐらいになると結局なんかずっとやってた仕事とかもちょっと一回辞めてさちょっと一旦止まって考えてみようかなみたいなね、第二の人生のことを考えたりとかさする時期だったりするじゃんその年齢の時って、うんうん、だからなんかそういうタイミングだったんじゃないのかなとか私はそのすごい遠い人間だけど思ったりしたんだよね、うんうん、そうそうそう、だから分からなくもないかなとか思ったり、しかも結構さ今回多分この発表めちゃくちゃ突然だったでしょ、あ、そうなんだ、うん、なんかほらね今までずっとこうやって応援してた人たちがさ、みたいなさ何の音沙汰もなくってなっちゃうんだろうなっていうのは、あ、まあ、ほら私 K-POP さんのビッグバンとか応援してた時もさ、うんうんうん、なんかまあほらいろいろねあったじゃん、うんうん、こう、まあ、メンバーが辞めるとか、あともうほら韓国アイドルだとね大体ほら軍隊に入るとかさ、そうだね、うん、なんて言うんだろう、押してる押せるうちに押すのが一番ね、やっぱりこう全力で押してあげて応援してあげるっていう、うん、まあ、彼らもねほら彼らの人生があるし、なんかさすごい辛いんだと思うの本人は、もう本当にブロークンハートよね、わかるもん、ね、すごい辛そうじゃん、うん、なんかさいつもうちら言ってるけどさその人一人のさ辛さのレベルって違うし、満足を感じるレベルも違うしハッピーのレベルも違うじゃん、うん、金持ちがお金がいっぱいあってさでも全然ハッピーじゃないっていう人がいろいろいるじゃない、レベルが違うじゃん、だから彼女はすごいね、例えばこれをさだーって今聞いてる人とか見てる人とかも、あのなんだろう、もしあそんなことでって思うかもしれないけどさ、でも彼女からするとさ、そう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 、彼女からするとさそうじゃないわけよ、レベル的にだってかなり多分心の支えだったでしょうね、そうなんだろうね、私もだって当時はもう噛み合うんだよな、ほぼもうそれだけのためにもうなんていうんだろう、うん、バイトもしてたし、うん、もうほらツイッターとかもなんか次はまた空港に行かなきゃみたいなさマジで私は空港には行ってないけど、なんていうんだろう、来るんだみたいな、そうそうそう、でほら空港にそのさなんていうこういう写真を撮る人でさ現れてとか、まあいろいろそういうのがあるわけですよ、コミュニティとかがね、あ、そうなんだ、そうそう、そういうのとかでさ、なんかまあそういうのがなんていうの、楽しみっていうか生活の一部だったから、それがさこうパスってなくなっちゃうのは辛いよね、そうなんだよね、ただ一つ言えることは時間が経つのを待つしかないかな、それかもしれないよね、なんか、うん、そう、私もさ応援してた時はさ、うん、
いやもう絶対もうお前らが死ぬまで私は一生吸って思ってたわけよ。絶対一生ついてっかな。そんな顔じゃ思ってたんだけど。想像できない。うん、やっぱり人間はさ、いい意味でも悪い意味でも変わっていくわけで、いろいろ自分の生活もあり、新しいほらね、こう何か押すものができたりとか、そうね、集中できるものができたりとか、やっぱりこう出てくるわけよ。うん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 。物事は変わっていくので、まあ、いい意味でね、気を紛らす、ま、紛らわすって言うとちょっと嫌かもしれんけど、でもなんかさ、自分のその支えになってたこととか、た例えば何、大好きだった彼氏がさ別れちゃったとかさ、だってやっぱり本当にずっと今までここにあったのがボーンっていなくなる感じだ、感じでわけでしょ、うん、でその時ってでもさ、泣いて泣いて辛くて辛くてって言って全部経験したら、おしってならん？あのね、おしってなるタイミングがどっかで来るのよ。来るよね。あのね、なんか、あ、短かろうと長かろうと。そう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 。あ、もう、いや、みたいな、うん、タイミングがどっかで来る。来るよね。うん、で、それはネガティブな意味じゃなくて、ポジティブな意味でね。そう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 。よし、みたいな。うん。絶対どっかで来る、そのポイントは。来る来る。て、うん、来る。絶対いつかは来るから、それをとりあえずさ、急がずにさ、なんか多分人それぞれのスピード違うから、うん、急がず待って、だって私たちがさ、うん、言ったところでじゃあ気持ちが晴れるかって言ったらそういうわけじゃないじゃんね、うん、そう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 、うん、だから肩ポンポンのコーナーそうなんだよ聞いてますよ、そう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 、わかるわかる、だからとりあえずなんか目の前にあることやって、自分の好きなもの食べて、あ、そう、食べよう、自分の好きな曲聞いて、ほらほら、なんかさ、別れた人とさ、辛い時とかってさ、悲しい曲とか聴いていいって言わない？なんか悲しい曲とか聴くと逆にもっと悲しくなるからやめないよとかって友達に言われるとか言うんだけど、でも全然感じていいみたいな、うん、もうずん一番最低まで言っちゃった方がいい、どんどん行け、どん底行け、うん、行ってしたらもう帰ってくる、よし次行くかそうよ、てかなんかまた新しいあれじゃん、なんか見つかりそうじゃない、なんかそれがそのさそれさ、だいたいさ、彼氏とかと別れても、うん、大丈夫、次は出てくるよって言われたつもなんかそんなこと言われたってわ、まあ、そうなんだろうけどでも絶対なんかさ、これもう OK、 人生がありますね、はい、皆さん私わかる、これのぞみのベイビー、これのぞみのばあちゃん死ぬところね、あの通り道だから、ただの通り道だから、ね、そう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 、だから今まで会ったこと、今まで会った人、これもみんな通り道ですからね、うん、だから、まあ、だからこの彼がいなくなってしまったから、もしね、もうテレビから出れなくなっちゃったとかしても、まあ、消えるわけじゃないです。もう今までのサポートとしてあなたの人生を作り上げてきたものの一部なので、うんうんうん、そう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 、そうそう、だからミミさんがさ、このベストになる自分のその通り道にすごいいい存在でいてくれたっていう、そうそうそう、感謝ですね。でもさ今の時代だとさ、なんか昔こそそれこそね、アイドルとかさ、あの引退しますとか言って言って、なんか結局裏だとどうなってるか分かんないじゃん、どういうことがあったのかは分からないじゃない、うんうん、だけどさ昔はさ、それでさ、もういきなりバッてテレビがいなくなるパターン結構多かったじゃんか、うんね、うん、なんかそれが結構お決まりだったでしょ、でもさ、うん、今の時代ってさ、もうちょっと結構個人でさ、あのインスタグラムでね、ほら、ね、やっていく人とか、多いじゃん、まあ、方向性が違ったから、俺はじゃあこっちの方向でこういう活動をしますよとか多分ありそうよね、うん、多分この男の子たちは絶対にそういうタレントな、タレントがある子だから、そういうやり方でこの先もやっていくふうに私は期待したいけどね、私もそうだね、そうやって応援してやっぱりする子がいるからね、うん、まあ、彼らが輝ける方法でね、どこかで輝いてくれるのが一番だと思うし、そうそう、それがアイドルじゃなかろうと、なんか違うやつとかでもさ、ミミさん頑張れ、大丈夫、時は過ぎるよ、うん、そういうことはみんなあるんだけど、うん、あるある、辛いこともいっぱいあるけど、うまいもん食え、はあ、そうだな、うまいもん食えということで、はい、本日はこんな感じでいかがですか、どうでした、良かったんじゃないですか、どうですか、いや、あのちょっと変なテンションになっちゃったよね、なんかご飯のこと考えすぎてね、ご飯ってさ、ほらみんなやってることだからさ、私思うのよ、ただ食べるだけって思ってる人いるじゃん、胃に入ればいいだろみたいな、うんうんうん、寝るね、損してると思う、でもさ、そういう人ってさ、違うことにあのアテンションがいってるから、別に食べることには別に気はつき、なんていうの、自分のアテンション持ってかないんだっていうパターンなんだと思うんだけど、でもあのご飯ってさ、幸せを持ってきたりとかさ、わかる、あと友達とのコミュニケーションになったりとかさ、私はそれだと思う、それとあと文化もそうじゃん、うん、
なんかさ海外でさ全然さなんか新しかった人とかにさ「おお I like Japanese food」とか言われた時にその人がさ「寿司好きなんだよね」って言えばさ「おお OKOK、まあ、それはみんな言うよ」って思うじゃん、うん、だけどそこでさなんかさあのなんだっけカツ丼とか言ってさ、オッケー、知ってんじゃん、知ってんじゃんってならない、なるじゃん。まあご飯はそうだね、ご飯は本当共通じゃんね、みんなね。そう。しかも昔からそうだけどさ、なんかお祝いしようぜって言ったら飯があんじゃん。あ、そうだね。ね、だから絶対あのなきゃいけないものなの。確かに確かに。だからもっと幅を広げて楽しまないとなって私は思うわけ。私もそう思う。うん、だからさ、これまた周りに戻るんだけど、ネットフリックスの。シェフズテーブルをみんなに見てほしいの。あ見ようかな。うん、あちょっと今晩見てよみんな。ダメだって絶対お腹空いちゃって。でもやっぱりそのほらみんなさシェフがさ自分の思いをそこのご飯で表現するってすごいことだなって思うよ、うんうん。深いよね。それを楽しむのがいいよね。どうやってまとめよう。はい、ということで皆さん、はい、今回も聞いていただいてありがとうございました。ありがとうございました。私たちは今 Spotify と Anchor とそして Podcast Yes 発信しております。はい、車とか料理してる時とかワークアウトしてるとか来てよ。飛んだね、音飛んだな、今言葉飛んだ、どっち分からんけど、分からん、タカが来てよって。このさ音が出ない笑いっていうのが一番の笑いだからね。音が出ない笑いが一番の笑い。しかもさ、できる私もっと叩いたりとかしたいの。できるだけ寝てんねん上。それが夜な夜なのいいところですか、ね、それが夜な夜なのネイバーズクラブだから、はい、だからいつもこんばんはっていうさ。じゃあそうなんです、締めますよ。はい、ということで本日も聞いていただいてありがとうございました。また来週、そうですね、はい、お会いしましょう。せーの、おやすみなさい。